はい、どうも、ハコンバンチはウエスタンキングダムです。今日はですね、タワーバトル空城城太郎編究極ですね、こちらのフロア2を攻略していきたいと思います。パーティーとステータスはご覧の通りです。ではアビリティ見ていきましょう。まずはリーダー、イエスアイアムのアブドゥですね。階段を降りたらアイテム速攻入れています。続いてオラ太郎ですね、ワンモアブースト3ブーツ仲間連携を入れています。そして、RTP ですね、こちら踊り王です。そしてですね、旧パパウ、援軍スキルゲージ回復と援軍 AT ゲージストを入れています。さあ助っ人はジョナサンですね、山ジョナですね、こちらを使います。山に回ります。初手のね、本当に位置で生きるか死ぬかが変わってきます。なぜこういう風になっているのかがわからないですが、さあ祭壇が発動するかしないか。しませんでした、ちょっと危ない。と予定は狂いましたが、まあいいでしょう。ではですね、中央の方に行って、山城なじゃないです、オラ太郎ですね、オラ太郎で中央に行き、まずは相手も処理しておきましょう。そしてきちんと弱点がつけたので、あとは簡単にね倒せると思います。さあ足で稼いでいきましょう。連携が響いております。いい感じです、いい感じです、いい感じですが、忘れておりました、一番倒しにくいこちらですね、スティーリーダンを倒しておかないといけません。あとは料理はしやすいです。産物乗ってるのでね、だいぶ簡単に倒せるはずです。はい、ではですね、もう今度は足で、余計なところで、しかもこれは援軍が出てこないパターンですね。さあワンモアが乗りました、ワンモアが乗ったので少し安心してね入れます。ちょっとね予定にはなかったんですけどね、アブドゥルが倒れるのはちょっと予定外でしたが、まあいいでしょう。十分に倒しきれると思うので、無理をせずにね、ゲージは回復手段がもうないのでね。さあ行きましょう、ちょっと山城の上に当たるようにちょこんと、よし、仲間連携ブーストがあると少し狙いやすいですね。はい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 、連携しております、連携しております、連携しております。倒しやすいですね、倒しやすいですね。あともうちょっとですね、あともうちょっとです。はい、もう一発、もう一発で倒し、あら、まだ倒してないですね。どうだどうだ、
あともう一発、もう一発、あ、倒しました。よかった、よかった。そしてゲージも溜まって、ナイス、うん、ギリギリ溜まってない。というか、使えないですね、そういえば。そういえば使えなかったですね。忘れておりました。さあ行きましょう。弱点もきっちりついたので、あとは走って倒すだけです。さあ誰が倒れてくれるのか。ワンモアで、まずはワンモアでいけるはずなんですが、誰かが倒れてくれないと産物が乗らない。産物は乗ってほしい。産物が乗らないとちょっと状況がまずいですね。さあカーズが倒れない、カーズが倒れない、カーズが倒れないですね。これはようやく倒れた。あと2手でどうにかしないといけないですからね。さあ問題のウンドゥールが倒れ、さあどうなるか。予定ではね、もうちょっと簡単に倒せる予定だったんですけど、もうディオ様はな、とりあえず当たってさあ少し安心して見ることができます。勝ち確ではないですが安心して見ることができます。はい、倒せました。ギリギリでしたね。本当にギリギリでした。はい、なんとかですが倒すことができました。ありがとうございました。無事とは言い難いですけどね、本当にギリギリの線で倒すことができました。ありがとうございます。でですね、次もまた、フロアさんですね、攻略していきたいと思います。ではラサムタイ。